梅雨前線に向かい暖かく湿った空気が流れ込む影響で、四国地方は大気の状態が非常に不安定となっています。県内では今夜遅くから明日朝にかけて局地的に雷を伴った非常に激しい雨が降り、大雨となる恐れがあります。1時間に降る雨の量はいずれも多いところで、中部と東部で50ミリ、西部で40ミリ、明日午前6時までの24時間に降る雨の量は、中部と東部で250ミリ、西部で200ミリと予想されています。高知地方気象台は、低い土地の浸水、土砂災害、河川の増水に注意を呼びかけています。